与那ゴ水町公園与那ゴ水町公園与那ゴ水町公園は、鳥取県与那ゴ市彦名町にある、湿地公園である。弓ヶ浜半島南岸にあり、琥白町の西日本最大の集団越冬地である、中海に面す。毎年100種類以上、最大約1万羽の野鳥が確認される、日本屈指の野鳥の生息、平市となっている。国指定町獣保護区及び、 ラムサール条約登録湿地、中海の一部で、英文名は、ヨナゴウォーターバーズサンクチュアリである。かつて、中海には、琥珀町のトグロがいくつかあったが、干拓によって、トグロとなる浅瀬が次々埋め立てられ、失われていった。そして、ヨナゴ市の中海干拓事業尾古名工区の干拓地に、できた池が、琥珀町にとって残された、唯一のトグロとなった。そのため、 この池を琥珀町のとぐろとして保護することを求める市民運動が地元市民から起こった。そこで、米子市は、この野鳥の生息地を保護するとともに、市民が自然と触れ合う公園として整備し、1995年10月22日に、米子水町公園として開設した。面積は28.8ヘクタール。なお、 中海は1974年11月1日に国指定中海長寿保護区に指定され、2005年11月8日にはラムサール条約登録湿地となっている。植物省は、吉群落を中心に、龍のひげも八つついとも、河鶴もなどの水草が生育している。動物省は、本公園を含む中海が国指定長寿保護区を呼び、 ガムサール条約登録湿地に指定されていることから、わかる通り、貴重な蝶類の生息、飛来の場となっており、コチ白ウ、オナガガモやハシビロガモなどガンカモ類及び猛禽類のオジロワシが確認されている。また、水生動物として、メダカやシルビアシジミ、コウイムシなどの希少種が生息している。ヨシ群落の拡大が見られ、またコシしたヨシが、 水中に堆積することで、水底が上昇し、水域の減少が見られる。そのため、ボランティア団体などにより、ヨシの除去などの対策が行われている。また、本公園を含む中海は、干拓地であり、近年地盤沈下が確認されている。サンクチュアリーは、自然保護区の胃。眼科もネットワーク、米子水町公園インターネット自然研究所。ありがとうございます。